皆さんこんにちは。今ニョキニョキっと来ている注目の人にお話を伺うインタビューバラエティ水曜のニョッキ、今週もスタートです。皆さんこんにちは、梅ちゃんこと梅澤明です。今回の水曜のニョッキゲストは鈴木ひろのさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今年4月にエビチューブを ご転校されて、はい、で今半年が経ち、現在は女優としてご活躍中なんですけれども、あの枝豆って育てられてますか？今年は、はい、4月から夏にかけてやっぱバタバタしてたので育てられなかったんですけど、まだ栽培キットあるので次の夏挑戦しようと思ってます。はい、ちょっとこれ動画見てる方ちょっと何のこっちゃって方もいらっしゃるかもしれないんですけど、ちょっと補足させていただくと、ちょっとね、最後の武道館ライブの時の MC で鈴木さんが話されててね、枝豆のキット大好き、枝豆大好きなんですよね。はい。お家の中で育てて、でも虫が嫌いだから本当は外で育てなきゃいけないんですよね。はい。ですけど中で育てたらちょっと失敗してしまってもやしみたいになってしまったっていうのはじゃあ来年の夏はちょっともやしにならないように頑張ります。で7月にその舞台が初主演舞台ありましたね、はい、どうでしたか？いや苦労した点などはありました？そうですね、やっぱり声量がなくて、はい、監督さんにも小鳥のさえずりだって言われて、はい、どうしようかなと思ったり、うん、表現力も全然ダメダメで、うん、でもその言われたのをバネに、うん、悔しいから頑張って、はいはい、精一杯一生懸命頑張りました、うん、小鳥をさえずりをこううまくこう声量を上げるためにこうトレーニングしたりとか、うん、何かこう練習したことはありましたか？寝る前にストレッチと柔軟をして、はい、寝ました。毎日、はい、ストレッチどういうことしたんですか？腹筋つけて、うん、大きい声で、うん、で柔軟はなんか硬いと表情とか演技も硬くなるって言われたので柔らかくしなきゃなと思って、うん、しました。本当の成果は出ましたか？出てるといいです主演舞台なんですけれども座長を務められたっていうのがすごいですよね、はい、そうですね。で共演された方々っていうのはもうほとんど年上の方そうですか、ねうん、年上ばっかりなんですけど、はい、皆さん優しくしていただいて、はい、なんか人見知りなんですけど、はい、もう一人でフォーンっていると、はい、こっちおいでとか言ってくれたりして、はい、そこでだんだん打ち解けて楽しく、はい女子校的な感じで、うん、女性しかいなかった、はい、その座長ってでも座長ってどういうことをするんですか？そこまで、うん、やっぱり年下だったので、うん、はい今日みたいな感じはやってないんですけど、はい、座長のイメージ座長の私の勝手なイメージなんですけど、はい、やってはいないんですけど、はい、まあ始まる前の掛け声エンジン組んでいいよーみたいな感じでいいよはい、はい、なんか、まあ、掛け声をかけてみんなではやらせていただきました緊張しますね、その時もちょっと一回だけ噛んだ日があっちゃってそれで多いとか言われたんですけど、はい、その鈴木ひろのさんはもともと女優さんになりたかったんですか？そうですね、はい、もともと女優になりたくて、はいまあ、活動してたんですけど、はい、エビ中に入るってなって、うん、メジャーデビューをきっかけにちゃんとやろうってなってやったんですけど、やっぱり映画をやらせていただいた時に、はい、いろんな課題とかがたくさん見つかって、うん、もっとやってみたいなって気持ちが強くなってきて、うん、もうそこからスタッフさんとちょっと話して決断させていただきました。憧れとか目標とされてる女優さんというのはいらっしゃるんですか？私北川景子さんがすごい好きで。北川景子さん、あ事務所の先輩でもいらっしゃるんですよね、はい、北川さんが出てる作品とかも見られてるんですか？そうですね何が好きですか？でも
アブザービートも見てましたし、うんうん、なんかブサイクスーツ、あ、ハンサムスーツ逆に逆にキルトハンサムみたいですよねキルトハンサム真逆だ、はい、ハンサムスーツのヒロインでしたね、はいはい、もうすごいもう可愛くて、はい、もうじゃあ、あんな、いや、もっと綺麗ですもんね、はい、ああいう輝く女性の、ね、女優さんになりたいと、はい、はい、最近ちょっと発売されたばかりのカレンダーございますよね、はい、ちょっと実はここにもあるんですけれどもかわいいこれすごいあの形がこう CD みたいな、はい、卓上カレンダー、卓上カレンダー、はい、これなんかあの中身お気に入りとかあるんですか？5月、はい、で5月カップケーキを、はい、食べてるんですけど、はい、美味しいなっていう、あ、これ美味しいなって思ってあれが美味しい顔をしているすごいあの寝っ転がってカップケーキ食べてるんですけど、こう日の当たる窓際にね、うん、いるんですけど、すごい可愛い写真で足綺麗ですもん、でもじゃあこれ買った方は5月ちょっと注目していただきたいかなって思います。でこれ撮影の時のもしエピソードなんかあったら教えてもらえますか？歯ブラシを使って、はい、何月だ、あ、4月ですね、はい、なんですけど、はい、これは休憩の時にお昼ご飯を食べて普通に歯磨いてたら、メイクさんとスタイリストさんがそれいいじゃんって言って、カメラマンさんを連れてきて撮ったものなので、へえ、マイ歯ブラシで、あ、これあの私物を食べたって本当に自然な感じで、はい、ちょっと私鈴木ひろのさん、あのモノマネがお得意っていうのをちょっと小耳にそれ挟んじゃったんですけど、誰が言ったんですかね、一回も言ったことないんですよ。あ、そうですか。なんかあの最近ハマってるモノマネなんかはもしあったら教えていただきたいんですけど、今言ってくれればやりますって感じ。そんな感じですか？言ってくれればやりますって、すごいあのモノマネ、モノマネタレントの方ができるレベルですよ。お、じゃああの熊野プーさんとかをお願いできますか？はい、じゃあ、あ、じゃあ、はい、はい、いきます。はじめ食べたいな。プーさんです。プーさんです。こんな感じ、こんな感じの